間に合った素晴らしいですね。間に合った、間に合った。54321の間にあくびを済ませたんで、もうこの番組中では大丈夫かなと思います。でもちゃんとしっかりお届けして言っていくスタイル、ね、わーっ眠いそりゃ眠い、これね眠い時間に見てるみんな。あ、そっかそっか、夜だもん。私たちはいっぱい食べたんでね、うん、とてもいい気分で眠れそうですが、おやすみなさい、上原由紀です。珍しい、冒頭でおやすみなさい、珍しい。おやすみなさい。おはよう、起きて。高田由紀です。これから始まるよ。目覚めましたか皆さん。目覚めたかい。そもそもそんなに眠くなかった方々も多いかもしれない。そっかそっか、まだ早いか。10時全然活動時間。おはよう。この番組は私たち2人がひたすらおしゃべりをしてゲームで遊んだりおやつを食べたり、いいですね、これの通りになってきましたよ。なってきたよ。自宅にいるかのように、これもその通り、自由にしていくプライベート覗き見バラエティとなっております。プライベート覗き見れてるかどうかちょっと怪しげなところかもしれない。裏表がすごいからね。裏表がいこと言ったらですけど、うん、いや本当にゆうきさんほど裏表ない人出会ったことないです。いやいや、もう待ってる時の私の顔はもうわーっていう。あ、いや、それも全然なんかなんだろう、伝わってるっていう。伝わっちゃダメだよ。どんな顔してる。やだ、みんなが見てるのにもうついに境界線が、そういうゆうきさんももう想像できてるぐらい には伝わってるかもしれない。伝わっちゃってるんだ、うん、全然大丈夫。切り替えてる、やっぱプライベートとお仕事はパリッとやるよみたいなイメージだったけど、もうこんな顔しちゃってるんだ。ナウしてる。ナウお届けしてしまいました。そんなとこまで、うん、見てちゃうんだよ。見てて見てて、よろしくね。しかも今の人は無料で見てる、うん、あ、無料でこんな姿をお届け。なんてこった。大サービスだよ。無料だからとかやめてください。無料だからもうおかしい。後半めっちゃ頑張ってるかって言われたら、うん、そうじゃないでしょ。確かに別にそこだから逆に言うとね、うん、私たちは分けてない。分けてない。無料だからとか有料だからとかでパフォーマンスを分けたりはしない。そう、俺たちは。合ってる、このフォロー。わかんない、自分でもわかんない。コメントによる、誰かに響いてる。どっちかに響いてる。どっちかに。よかった。ということで、はい、ゆうきんち月2回ニコニコと YouTube のボイスラウンジチャンネルでお送りしていきます。前半はどちらの配信でも見られますが、後半はニコニコでのチャンネル会員限定放送となります。強調しないでよ。限定放送となります。でも意識してなかったね、そういえば途中でまた後でとか言ってるけど、はい、うん、確かに。そっからこっからの人有料だってそういえば思ってない。思った方がいいのかな。思うと何か変わるんですかね。いや、なんかはっきり喋るとか。なんか想像と違う言葉でした、なんか返ってきたのが。シャキッとするとか。あ、そういうことか。そういうことなのかな。あ、なんかもうちょっとこう、なんだろう、なんかサービスゼリフみたいな。あ、びっくりした。何ですか今、何を想像したんですか。サービスゼリフね。ゼリフ。さあ、びっくりしたよ。そこまでは、そこまではいろいろやってきたけど。いや、本当にね、本当にいろんなことやってきたけど。本当だよ、そこまでは。で、番組のハッシュタグは、番組のハッシュタグは、ゆうきんち、ハッシュタグゆうきんちとなっておりますので、はい、番組公式ツイッターもあるので、うん、ぜひチェックしてください。よろしくお願いいたします、はい、ということで、47回目の放送です。すごいやりましたね。すごいやりましたね。すごいやりました。もしかしたら毎回言ってるかもしれないけど、うん、もう47回もすごいやってますよ。お届けしているんですね。よくゆうきんちに来てくれてる皆さん、ありがとう。ありがとう。ありがとうございます。だから今回結構時間が経ったような気がしてて、前回と、うん、だからそれもね、ゆうさんね、よく言ってる気がする。1回の収録でさ、1回撮って2回分で、みんなの世界線ではさ、うんうん、月に2回現れてるかと思うんですけど、私たちには1回しかないから、うん、そうだね、すごいブワンって時間が経って、確かに確かに、で忘れてるの全部を、うん、だからなんなら。でも忘れてる、もう強調よ。そうそうそう、分かるの、全部を忘れてる、忘れてる。ゲームが今から始まります。本当にびっくりよ。そうなんです、うん、だからちょっと早めに始めて思い出す時間も、確かにね、やりますか、うん、なんか霧のいいところまでは行きたいですもんね。霧のいいとこっていうのがどういうとこなのかも分かってないけれども。そうだね、ね、確かに。やっちゃいます。やっちゃいますか。行っちゃいますか。まず縦に持つの、横に持つの、横に持つの、縦に持つの、縦縦ですか。やだ。
え、犬犬思い出した。はい。その前にイラスト紹介していいですか。やばいやばいやばい。セーフ。ちょっとちょっと。危ないところだって。なんか寂しいなと思ったんです。画面のところが。あれよあれよ。って思ったら、ここだ。イラストいただいてました。いつもありがとう。いつもありがとう。素敵、かわいいですね。かわいいよ。こちらですね。ありがとうございます。ハンドルネーム、天森優さんからいただきました。ありがとうございます。ゆきちゃん、ゆきさん、お邪魔します。いらっしゃい。6月24日は、うん、ゆうきさんのお誕生日ですね。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとうございます。ありがとうございます。おめでとう。ありがとうございます。これは26日放送なんで、お誕生日の2日後ですね。あ、そうなんですね。わー、おめでとうございます。ありがとうございます。前回から始まった新企画、来月のおやつ作戦会議で、ゆうきさんが希望していたハーゲンダッツを今回食べられることを願いながら、イエイ、ハーゲンダッツを食べてるお二人のイラストを送らせていただきます。うわー、ありがとうございます。ありがとうございます。夢叶ってる、この絵の中で。本当素晴らしい、しかも可愛い。来月のおやつ作戦会議は、お二人がおやつ成分を補給できて、お家賃たちはもぐもぐしてるお二人を見ることができて、さらにお便りも読んでもらえるなんて、一石三鳥の素敵な企画ですね。末永く続くことを願っていますと。すごい、あのコーナーのね、存続と言いますかね、継続をひたすらに願ってくれている。そっか、もう終わるなんて思ってなかったけど、うん、そうですよ、いつ終わるかわからないから、終わるかわかんないよ。この願い、あの空想文通のようにね、うん、あいつのようにね、頭がそうなんだ、終わったとは言ってない。あ、終わったとは言ってないんだ。そうか、そうか、戻ってきての声が多数届いているかもしれないからね。届いてますか。いやみんなみんなみんなこうやってみんなのせいにしてみるよみんななんですけれども、嬉しいですね。今回じゃあハーゲンダッツをね、うん、果たして食べられるのでしょうか。もちろん。そう、ぜひそれはね、会員になっていただいて、確認してみてよね。そんなこと言うようになったのか、この番組は。そうよ、うちだっていつだってね、うん、いつまでもあるわけじゃないのよ。そうだよね。そうそうそう、先立つもの、先立つもの、うん、そうよ。あ、なんかここまでいい感じの言葉出てきそうで、うん、出ませんでした、ね、うん、出ませんでした失礼いたしました。失礼いたしました。言いたいこと伝われ。伝われ。伝わったのよ、はい。ということでね。はい。華やかになりました。華やかになりました。ありがとうございます。ありがとうございます。そうそう、ではでは。あ、行きますか、犬犬。早速ですけれども、こちらの犬犬、行ってみましょう。はい。はい。犬犬とはから行きますか。それで行きますかって答えられるの、私かさくさんだけ。行きますか。犬犬とはね、あ、じゃあもう画面とか全然あの出していただけたら、それに、そうですね、じゃあゲーム画面をお願いいたします。はい、ありがとうございます。はい。犬犬とは胴体は一つ、頭は二つという摩訶不思議な犬。わあ、私たちを表してますね、今の。起きちゃった。起きちゃった。カラフルな世界を冒険するパズルアクション。主人公の特徴を生かしたギミックの豊富さや、ステージが変わるごとに新たな仕掛けが登場して、毎ステージ新鮮な気持ちで楽しめるのが特徴です。うん、でも前回もどっかいいところで終わったのかな。終わりました。なんとなくいいところには終わった気がしますね。いろいろステージがあるんだ。もう正直めちゃめちゃ伸びて爆笑してたっていうところがすごい記憶に残っちゃって風に煽られるところ、そうそう、風に煽られて難しかったよ。あれはすごい面白かったから、面白かわいいっていう新しいジャンルだなってそうなんですよね。うんうん、こうなんか伸びたり引っ張ったりしながら進んでいくというゲームなんですけど、はい、まあ、ね、とりあえず思い出しがてら、はい、ちなみにこれ青側が私の、はい、なんか操作できるワンコの顔です。お、青側、じゃあ赤側が、はい、ということですね。キラ、そしてこうやってやるとね、ほら、おー、伸びる、伸びる。そうだ、このね、私も伸びれる。一緒に伸びる、一緒に伸びるね。せーの、はい、わ、どこまでもいけるのかな。あ、でもこれぐらいが、これぐらいなのか。結んでみる、結んでみる楽しんでみたいな。 あ、待って、ちょっと酔うかも。これでもちょっと待ってね、ちょっと待ってね。みんな私たちのこの酔いがね、嘘じゃないことが伝わってきた。なんだよ、どの辺で、どこで酔ったのよいしょ、ではでは。あ、なんかこの間もね、この子がヒントあ、これたりしてましたよね。ついていけばいいのかな。またついていけばいいのかな。また同じステージになる。まあでもいっか、覚えてないので大丈夫ですよ。あれ、あ、そういうわけでもない。追加されてる、追加されてる、すごい。おお、じゃあ一回ちょっと入ってみましょうか。行ってきます。あそこじゃないやつ、ここではないやつに。確かに前回ここ入ったんですよね。
入っていったけど、そうそう、なんかね、ね、入っていったなという、うっすら。なんかこのじゃあ、なんかそれぞれ伸びてる、こういうとことか、お、お、降りれる、落ちちゃう、落ちちゃうか、ここから入る、これなんだろう、なんだ、回る、何も起きないね、試しに一回入ってみます、あー、そこ、あっち側、うん、一番入り口っぽいんで、うん、もしかしたら全然違うステージに繋がってる可能性もあるかもっていうことで、すごいね、お、出てくるの、あー、出てきたね、あれうわ結構落ちますね、うい、よいしょ、あれどうでしょう、あ、ここなんか見たことある気もするな、あ、一緒、一緒かな、こんなでしたっけ、あ、ん、あれこんなだったような気がするな、あれですよね、このボタンを押してみて、LR、 あ、ほら、あ、扉開けてみたいな、一緒だ、あ、ここじゃないの、別のあれですかね、新しい、データをやっちゃってるかも、あ、あの続きじゃなくてプラス、マイナスしかないの、プラス、これか、それだ、終了、これ終了、何だ、それ A が取れたの、私 A で押します、 A 終了、あ、どこだろう、ホームの分かれ道でいいんですかね、見ないで押しちゃいましたけど、確かにデータが消えちゃうよ、消えちゃうよ消えちゃうよみたいなのが出てたけど、ためらいもなく押してしまった、セーブからいけるのかな、こっちです、1番ですか、あー、どうやってあっちに行くんだ、A ですかね、あ、いけたか、 お、これでちょっと動かして、あ、ほら、あそこのほら、先、うん、こんなんなってなかった、さっき、あ、ほら、本当だ、あら、何もなかった、あ、これだ、これだ、やったー、ロードできたぞー、ワンワン、ワンワン、あ、いいですね、おいしそう、どうやって、ここか、ここって、ここやったら、ワンワン、ワンワン、使えたところで、じゃあ、やったー、どこだ、すごい、え、もしかして3つぐらいあります、あ、3つありますよ、ステージ、どこに行く、美味しそうなステージと、なんか楽しそうなステージと、なんか眠そうなステージ、お、どこ行く、どこ行きましょう、これだし、なんかこれ難易度あるのかな、なんか気になるのはこの美味しそうなステージ、わー、美味しそう、この口に入るのか、うわー、すごい、開いた、いいの、すごいね、カッカーってならない、大丈夫？いけそう？入っちゃう？入っちゃおう！うってなったらごめんね、わー、よいしょっと、あ、誰かが詰まってる誰かがって、もう一人しか誰かが詰まってるな、誰かが詰まってる、うわー、すごいね、入ってたよ、かわいい、かわいいんだけどすごいかわいいステージ、これもちょっと酔いそうだ、そうでしょ、やばいよね、うわーうわー、えらい、よかった、引っかかることなく、よかったよかった、できました、わー、これトウモロコシのお家かな、おいしそう、いい家行きたいですね、あ、行きたいですね、お菓子の子も寝るというか、別に扉は開けられない、そうなの、ね、あ、なんか言ってる、ジャンプキン畑、なんだこれ、また入るの、泣いてる泣いちゃったよ、ジャンプキン畑で泣いてる、泣いたり笑ったよ、ジャンプキン畑で笑って、ジャンプキン畑とは、うん、あ、困ってるね、なんだろうってなってる、行ってみる、行ってみる、はい、じゃあ行ってみようかな、ほら、よいしょよいしょよいしょ、
誰かが引っかかった誰かがすごい私だあすごいリアルな声うわーうわしょいおー出てきたぞお近くで見てかわいいすや寝たかわいい寝た寝るかなこのまま置いといたらうちの子も寝ましたね起きろーいやいやなんてこったなんでだよ寝かせてあげてよ寝かせてあげてよ今寝たばっか起きろ今寝たばっかなのよイエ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 イすごいよ突然元気になったよお、どこで？お、トマト。美味しそう。何ですか？聞いていいのかな？先に行ってくれ。オッケー。うわ、うわ、うわ。思ったより跳ねた。ジャンプキンってそういうこと？あ、そういうこと？ジャンプキン畑ってそういうこと？ぴょんぴょん。わー！これって落ちたらどうなっちゃうんだ？ギロン。めちゃめちゃ気になるね。あ、やだやだ、イエーイ！落ちてみた。落ちてみた。落ちてみた。落ちてみた動画。そうですよね。そうですね。シンプルに戻ってきました、ね。お付き合いでください。かしこまりました。あれでもなんかさっきの場所と違う気もするな。あんなところに骨ありました。確かに、ね。この骨取りたい。取ろう。これだ。ジャンプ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 。ジャンプって泣いちゃうよ。泣いちゃう。あれはどういうことだろうか。とりあえずいろんなボタンを押してみよう。あ、こういうのはちょっとよじ登れるんだな。ちょっとなんかこれ表情はできるんだけど、うん、それ以外のやつなんだった。あ、これとかは。いや、関係ない。これに登れない。あ、でもこれならいけるはずだわ。見て。ここからジャンプこうはいけるよね。ほら、おお、なるほど。べっちょ、べっちょ。でも全体届かない。骨欲しいのにね。よいしょ。なんか加えるみたいなやつなかったっけ？あ、ありましたね。ね、ちょっともう記憶がみんな。あ、はい。かかった、ちょっと引っかかったみたいな。あ、やばい、これ結構難しいな。な、あれ？よいしょ。これはちなみにこっちは何？あ、なんかもうあそこから登れない？どこ？あ、ほんとだ。確かに登れそう。ゆうきさん、なんか私が下に。すごい、なんで？みんなこっち来て。あっちに行きたいんだけど。いい。あった、よかった。あ、さすがに。あ、引っかかったみたい。泣いてる。違う、なんか変なボタン押した。え？これ多分、あ、無理なのかな。うわー！なに？やばい。もうそもそもの操作方法が。あ、やばい、ベチ。待って待って。これ一回じゃあ上に上がってみますか。あ、そうしましょう。そうしましょう。じゃあちょっと上に行きますよ。よいしょ。よいしょ。よいしょ。イエーイ。よいしょ。よいしょ。できた、できた。できた。オッケー。これは？お、これだ。この噛みつける場所にはこうやってできるんですね。この L を押すと。吠えるボタン？はい。あ、そっかそっか。吠えるボタンで噛みつける。いけた。あ、なんだ、回れる。あ、じゃあ私が引っ張るのか。あ、違います、ゆきさん。え、こうやって。あ、噛みついた状態でもいけます。多分本当は遠心力で。結構一緒に噛みついて回すんですよ。ゆきさん、一緒に噛みついて。あ、噛みついちゃった。違うところに。待って待って待って、こんなに私たちコンビネーション悪かった。あ、そうそう、こうやってこうやって。お、同じとこに噛みついて。あ、うん、違います。多分別々のとこに噛みついて一緒にこうやって回るのが。あ、なるほど、ここだね。そうそうそう、です、そうです。感動してる今。これで、でこうやって。でもこれは何なんだろう。これやったらなんかトマトが成長するのかな。お、なんか水出てない？出てます。あれ多分私たちがやってます。お、これちょっと離してみていいですか。うん。で、水出た状態になるのかな。あ、なってる。私外してないか。あ、なってる。おお。これはなんか根拠あるのかな。どうなんだ。おりゃ。うわーい。よいしょーい。うわーい。えい。なんだったんだ。あの水は。あの水は果たして何だったの。合ってたのか。わからない。わからないよ。でもとりあえずはいいですね。お、こんな視点にもなるんだ。そして、こちら側へ進みます。なんかワンコの骨取れてないけど、あ、いいのかな。いいのかな。あ、なんか、あ、
なんだこれ。お酢？お酢？いや、押せそう。いや、あ、いや、どうなんだ。お、あ、あ、うん。こっち側とあっち側にみたいな。どうで、あー、どうすんだ？こっち側とあっち側に？どういうことですか？なんか両側からうんニューンみたいな。あー、なるほど。じゃあ私が例えば右側にいて、そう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 、ゆきさんが左側にみたいな。噛みつけることだ。噛みつくのは多分無理っぽいですね。あー、そっか、じゃあ、うん、できないか。でもなんかちょっとずつ前に進んでますよね。下のなんか葉っぱが見えてる。本当だ、押せてるんだ。じゃあもう押せてる気がする。こうやって、あ、いけてる、いいぞ、できてる。おお、いい感じ。押せばいけたんですね。そういうこと。いっちゃう。よいしょっと。わあ、すごい。あ、全然何も見えない。カメラアングルどうにもない。うわあ、やめてやめて、いやいや、弱すぎ弱すぎ。このアングルどうしたら。泣いちゃったよ、うん、思わず泣いた私が。どこにいんだ今。これ何。よいしょ。何。お、意味深な、うん、あ、あそこにもあれがある。あ、やりましたね。やりましたね。あれ、もう一つある。なんだこれは。なんだこれは。えい、はい、お願いします。えい、うん、お願いします。えい、お願いします。噛みついて噛みついて。あ、これボタン違った。えい、あ、来たぞ。これ2つなんだ。えい、寝ついたら、ついたらどうなるの。ちょっとこれなんだこれ。ほらほら、これじゃないの。やっぱり私はあっち側がいいのか。噛みついたよ。回しますか。回しますね。よいしょ。あ、水が出るんだね。あ、なんか育ってた。水が出たら育った。育てたのか、さっきの。確かに、そういうことか。開けたままにしといて。さあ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 、これ何だったの。でもこれなんかあれですよね、片方が噛みついといて、うん、もう片方が伸びてみたいなことしそうじゃないですか。あ、確かに。この場所で。よいしょ。これは一体どこに運ぶんだ。あ、途中の道。そんなことないよ。どっか行きたい。あ、ここですかね。ね、途中の。ここか。このちょうど真上だ。おお。押してみる。押してみる。押してみる時のバランスが悪い。これどうしよう。変なとこ入っちゃった。変なとこ入っちゃった。あ、よかった。これが。すごい。噛めるゲームです。今のでもうアウトのゲームも絶対ある。これが積むという。話し合おう。どう押したいかを。ちょっと一回何も触らないで結構。とりあえずこれをここに持ってきたいんですよ、ね。そうだね。で、多分これ噛めばどこからでもいけるシステムですよね。別に押すだけが力じゃないっていうか、噛めばこうも多分できるというか、うん、引っ張れるし。感じだから、いや、応援をしとく。一人だとね、全然ビクともしない。あ、動かないんだ。多分二人がいいんじゃないかなと。タイムタイムタイム。ちょっと待って、ちょっと一旦コントローラーを置いて。多分同じ場所に噛みつくか、うん、もしくは別のところから噛みついて胴体で一緒に引くとかをしないと動かないっぽいような気がするんで、一緒に噛みついて引っ張ってみます。噛みついた。こっち側に。あれ、こっち側に引っ張ってみましょうか。よいしょよいしょよいしょ。一旦ちょっと置こう。いや、全然持ってないよコントローラー。そうそうそう、今やってみたけどビクともしなかった。あら、なんでだ。噛めてるよねこれ。こっち側からじゃあ無理とかがあるのかもしれないですね。逆側のところから行ってみますか。押す押す。よいしょ。こっち側から。あ、あ、押せてる押せてる押せてるぞ。おーっと。よし、そして、はい、そうそう、あっちだよね。オッケー、そうですね。あっち側に行って、うん、こっちですね、うん、で一緒に押すと。押す、はい。待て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 。これやってる人に問いたいんだけど、これってそんな難しい場面なのかな。最難関。最難関な。あそこに持っていく。最難関に挑戦中。最難関なのかな。確実に結構ね、運ぶだけやんなシーンに見えなくもないんやけど。
意外と思ってる。ここでここでここで。そして向こうから。そうですね向こうから。あ、こう押しちゃうんだよね。なんでなんだろう。触れないように。これもしかして両サイドにこう輪があるじゃないですか。うんうん、片方が噛みついて、うん、もう片方が逆の方向に噛みついて、うん、こう押さないといけないとかっていう締まりがあるのかもしれないです。じゃあ伸び、うん、伸びて伸びて、まあいいですね伸びて。こっちが内側を噛む。あそう。ボタンがね、うん、ボタンがまだちょっとね。ああいいんじゃないでしょうか。いいじゃないでしょうか。あれ？お、こいつ。あっちの下に行きたいんだよね。そうなんです。下に今押してる。私たちも下に押してるんですけど。私たち。私たち下に。もう一人いる。待って待って待って。この空間にもう一人いる。ちょっと怖いよ。あれなんで？ちょっと待ってこの何左右に行くか。なんでなんで？ちょっと一回離れましょう。一回また。はい。作戦会議。なんでだろう。こう動かないんですよね。こっち側に行きたいのに。ねえ、ほんと。ずっとコントローラーもそっちに押してるんですけど。そうね、これか？こいつの出番なのか？早いか。あ、噛んでもらって。噛んでもらって。で、私は伸びて。伸びて。え、でもこれが何になると？ あれを噛むんだよね。そうなんですよね。え、あ、噛んだ。うわすごいスピードで。一番どうでもいいところに行ってしまった。そんな気がしたんだよな。そうだよなと思った。真横に動くんだからさ。ってことはなんか逆にそこういうやつがこっち側にないんですかね。あ、見えてないところに。 あれはえあの2階にある。あー本当だ。でもここなんだよな。そこに行きたいんだもんね。そこに置きたいからちょっと上すぎるか。変なとこ行っちゃったな。No。 まあ大丈夫だよ。全然戻せますからね。これはね。戻しても。こっち側に。戻しましょう。戻して。戻して。戻して。で、ここでストップ。はい。そして。なんだろうな。あっちに行きたいだけなのに。そうだよ。戻せないんだもんね。知恵を使うぜ。いけ。やだやだ。やだやだやだ。こっち。じゃあ、わかりやすくちょっとこっち側から噛んでやってみましょうか。で、こっち側に引くみたいな。あ、私が。はい。今度こそやってみせるんや。違います。違いました、ゆきさん。間違えました。その逆側に噛みついてもらって、逆側に引けないかな。逆側の輪っかに再びちょっと噛みついてみてもらって、伸びた状態。むずいよ、みんなこれね。なかなかね。あっ！ちょっと私が。いや、ゆうさんちょっと噛みついてみてください。こいつ。どこに？ここに？あ、その、はい。この輪っかに。あ、そっち側からではなく。左だよね。左に行きたいんだ。そう。そうなんです。左に行きたい気持ちはあるんだ。うん、引っ張るは合ってる。引っ張るは合ってますか？うん。噛みました。噛みました。OK です。で、伸びます。で、噛みついてみます。で、こっち側にはね、やっぱり引っ張れないんだよね。なんだ、やだ、そこやだって。やめて。すぐこっち側に。すぐよ。やっぱ、同じ噛むところが逆にもある。大ヒントもろた。あ、じゃあ、あの、左右だけじゃないんだ。なんでそっち？あ、え？どういうこと？こっち側にそういう棒があるとわけじゃなくて？あの、緑の、あれ？ってことじゃないんですか？これに2階。あ、わかりました。今ここに置いたことによって上に行けるようになったんですよね。は、頭いい、すごい。いや、もうね、大ヒントもらって、答えみたいなのもらったやつをただ読み上げたみたいな感じなんです私。頭いい。ここに行ったら意味ないと思ったけど。やった、嬉しい。頭いい、すごいよ。意味あったんだ、この位置に、ね、2階に行けた。行けたぜ。これでよかった。頭を柔らかくね。って噛むとこありますね。で？で？もう全部聞いてる。全部聞いてる。ここからよね。この場所に、あ、ん？あ、わかった。なになに？この場所に、今度はあれをここまで持ってきて、こっち側に渡るんだ。え？ってことだ。これを噛む？はい。あ、そうです。ゆきさん頑張ってください。伸びます。こっから、君は伸びる。力で。みんな頑張れ。噛んだ！噛んだ！お願いします。ブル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 。あれ、どうしたらいいんだ？引っ張る？引っ張れ、引っ張れます？わーい！すごいいいビジュアル、本当に。気持
持ちこっち側にね。よし、できましたね。もう大丈夫。あ、まあ、持ち可能であれば一番この奥まで入れていただけたら。ブルブルしてる、赤い子ブルブルしてるよ。赤い子めっちゃブルブルしてるから。もう最大までスティックを、ね、今左に、うん、左にやってるけど。じゃあこのままでも全然、これ半分取れますしね。ブラーン。オッケー。よし、では落ちぬように気をつけて。慎重にね。慎重にね。押すなよ、押すなよ、絶対押す。ゆきさん、ゆきさん、オッケー、やった。出したことない声出して心からの頼むぜ頼むぜの声だったよ。やったよ、来たよ。ここまで来ました。これなんだ。あ、あの子が食べたがってる。あ、これを、あ、これをね、で、お届け、お届けだ。え、二人とも？確かにゆうさんの今日噛んで、お、お肉、お、無限に、ね、もう無限なんだ、ここ降りていいかな？怖いけど降りるか。降りてみようぜ。よいしょー。うわー。お、召し上がれ。どうぞ。え、私たちごと？私たちごと。あ、いや、ごとじゃなさそうだよ。メロン。ごとなのかな？よかったのかな？私もらってるけど。食べ物だけあげようと思ってた。全身から。どうよ。リンゴなくなってたら、おー！あ、食べたよね。食べてくれたのか。進んでいいの？3… え？すごいやってる。すごいやってる。もうそんな時間ですか？これ本当は7分って書いてある。やる予定のね。こう編集とかもしかしたら入って皆さんにはどうなってるかわからないですけどね。わかんないけど、確かにわからないけど、はい。私たちの体感ではものすごい時間やっております。うん、あとずっと同じステージ。進んだみたいなところ。対象に進んでない気がした。うわ、もうみんな分かってても早くやれって思ってたかもしれません。すいません。そうなっていたらごめんなさいですけれども。いや、ちょっとずつね、でも私たちのペースで進めていく。うん、それが私たちの勇気んち犬犬です。犬犬です。はい。はい、もうどうしてもね、先が気になる方は他の実況者さんを見に行ってください。これ逆にね、やりたくなるんじゃない、もううるさい、自分でやるみたいな。もうお前たちは、もうお前たちはすぐそんなところで噛んで。やってみたい。そんなむずいの？そうそう、やってみて。そしたら意外とね、そうできるじゃんってなるかもね。なるかもしれないよ。じゃあ次のコーナー行きますか。はいよ。大ボリュームすぎる。本当だ。続いては、はい、次回のゲストへの一問一答を考える YGQ 作戦会議のコーナーをやりたいと思います。よいしょー。よいしょ。まずは次回のゲストを発表します。次回のゲストさんは、うん、飯沼みなみちゃんでーす。いらっしゃーい。はーい。いらっしゃいまし。私高田は同期ですね。ああ、そうなのか。イエス。そうなんですよ。なんかもう来てくださってた気がしたという確かに確かに話をしてたんですけど、初登場。初登場だ。なんかあれかな、うん、イベントでどこかのみんないなかったっけ、みなみさんもいるみたいなのが一回あったような気がして、はい、あったような気がします。その時にお会いしてるから、なんか配信みたいなやつでもそうかな、うん、ね、だからなんか来てくださったような気がしてたんですが、改めてお迎えしましょう。はじめまして。はじめまして。ゆうきんちはじめまして。一問一答。いきますか。やっていきましょう。はい。ということで、それでは、終わり。ん？あ、ということで。ということで。あれ？もうゆうきんち初かもしんない。YGQ 作戦会議で、うん、あの、次来るゲストさんの質問を、うん、有料会員の方で、していきたいと思います。引きがありますね。びっくりしました、これは。そう、ゆうきさんは有料会員になった途端にハキハキハキ喋りますよ。キリッと。キリッと、うん。見たい方は、うん、ぜひ見ちゃってください。もう結構ハキハキしちゃってる。ダメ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 。ダメダメ、ここでは。ここではダメです。すごいさっきから。ここでは絶対ハキハキって言っちゃってる。ダメだ。ゆうきさんは絶対にダメ。じゃあちょっとあのメールアドレス。メールアドレス、はい、前半パート終了のお時間なので終了のお時間が、もうそこ、そうなんです、もうそこなんです、大変、もうそこ、はい、もうそこになっちゃった。ふつおたや、はい、勇気とあなたの紛争文通など、あれ各コーナーへのメールをお前中です。いたのかい。あなたいたのかい。wyuki@pgmail.jp またはメールフォームからお送りください。あれ全然でも聞こえちゃうな、滑舌がすごくいいです。 wyuki@pgmail.jp。 あ、ダメです、有料言葉になってますよ。この後ここでこんなやっちゃったら、うん、この後どうなるんだ。確かにすごい、自らすごい反応。今でもすごく聞こえるのに、この後どうなっちまうんだ、この後どうなっちまうんだ、うん、ぜひぜひ
見るんだ、その目でミカト。ミカトって言っちゃった、モノメでハキハキ。これも後半、後半にはもう一言も噛むことなくお届けしますので、そう閉まる音あとあのイラストのようにね、私たちがハーゲンダッツを食べるかどうかも、それは絶対見届けてくださ い, っちゃったい、ね、それは絶対どっちかって言ったんですよ見届けてね、どっちかなっていうということで、次回のゆうきんちは7月13日木曜日夜10時からお送りいたします。はい、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、後半はボイスラウンジチャンネル会員限定のニコ生となります。ぜひ会員になって引き続きお楽しみください。よろしくお願いいたします。それでは、またね。はっきり言ってる、はい、はっきり言ってる。さあ、ということで、わー、すごい、ここからは有料会員限定の放送となりますね、ゆうきさん。さあ、ページが戻りますよ。戻りますよ。さっきと何が変わったんでしょうか。本当に本当にゆきさん、はい。